さあこんにちは、山です。はい、今回使っていくデッキは、前シーズン入ったこのゴブリンドリルとダイナマイトのデッキはいこれ使って展開まで生盛りちいけたらいきたいと思います。これ見ての通りね、6のとこまで行って負けちゃったんだけど、このまま連勝でいきたいと思います。さあやっていきます。いやー、このデッキすごい使ってて楽しいんだけど難しいんだよね。さあ相手は何デッキかな。やばいって。もうさ、それはおはげもびっくら声だもんこの野郎。少しでもダメージ稼ぐために右ファイスピ流しといての、いやそうだよね、何か挟んでくるとは思ってた。でワルキリーと縦線切った後なんで、これ受け多分結構しんどいんだよね。これはスピ入れないでホグ来るかな。来ないんだったらもうダイナマイトまでいく。オッケー、それきついよ相手絶対で。これナイトで許容してあげて、オッケー、いいダメージ。これね、ちゃんと相手の手札を読んでいくってことが大事で、ワルキリーと縦線あるんで、今無理にこれ回しドリルやっても全然刺さないで、結局ホグの後ろ付けカウンター食らうんで一旦待ちですね。でも適当に真ん中で両方つってこういう感じで処理して、でウッド流して、後ろワルキリーとかかな。そうだよね。ダイナマイト合わせてあげて、ロケットでしたね。いやーもったいな。普通に処理の仕方が下手くそで、これ縦線なんで、縦線っていうのは今出てくるのが縦線ってことじゃなくて、ドリル飛ばした時ね、いいわけじゃないです。いやうまい、それ危な。ちょっとやめて、危ない変なことしないでもう。 OK でウッド転がしてあげて、はいで前ダイナマイトで早めに処理して、いや竹そっち向いちゃうか。なかなか渋沢栄一。皆さん新紙幣ゲットしました？僕1000円札の人しかゲットしてなくて、銀行行ったら多分あるんでしょうけど、やっぱコンビニとかでねゲットしたいね。さあどうでもいい話はさておき、これバルキリー出てくるか。こういうとことかもね、どんどんもうダメージ取ってるんでポイズンで削っていきましょう。でドリル飛ばしてウッドまで切っちゃって、でこれねサイクルが相手がもうずっと守るしかできなくなってきてるんで、多分ここ無理やりホグきますね。普通にホグ来るんで一旦守りで、一旦守りつつでポイズンで GG ですね。さあ1戦目これとして後ろホグつけてくる。 OK、 ナイス GG。 さあ1戦目勝ってて、だいたいこれ初めての動画なんですけど、動画1本4、5戦3、4戦ぐらいやって終わりたいと思います。自分があんまりそういう廃課金じゃないので、いろんなデッキ他の人たちみたいに紹介できないんですけど、最近ちょっとお金に手を染め始めているので、何か紹介してほしいデッキとかあったら言ってみてください。いやーここしんどいね。ここしんどいけど
何とか守っていくと。言うてもダメヤド取れてるんでいいでしょう。でこれ相手もう一枚咲かないと、そうね、小氷か。これダイナマイト合わせてカウンターでドリル飛ばして、頼むぞお前、走るまで削られるなよ。オッケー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 。ウィザードか。オッケー、これめちゃくちゃいいポイズンだね。いやー美味しい。これでだいたい1000ヤード、ダメヤード1000取れてて、本当はねプリンセスタワーとかの時はこういう時ファイスピ流したいんですけど、今回そういうわけにいかないんで、先置きテスラもちょっとゴブジャイに対してボイドなんで怖いんでとか言ってしちゃおう。これね、地面に閉じこもってればボイド当たんないんでね。さあでね、こういうちょっとエロいところにねやってきそうなんでね、やってきたでしょ。そうだね、後ろウィザードで、もう少し入ってほしいな。できたらこの爆破ダメージとかも入ってほしい。走れ。オッケー。これもう一回お前走るなって。ドンラン、走るな。さあここでもう一回相手逆サイ展開か。俺もそうする、きっとそうだよね。これ一回ちょっとディガー無視で止めないといけないのこいつなんで、こいつ止めないとやばいんで、一旦処理して、いいね。でこれ切れてるタイミングでウィザードかな。回転回しつつといったところで、いやーちょっと逆サイ怖いけど、このデッキ強いのがこれ3倍タイム入ると無双モード入るんですよ。これドリルでもう一回釣ってあげて、もうこんなん後でいいんよ。オッケーオッケー。ディガー言うてそこまで痛くないんで、もうここまで来ちゃうとね。なんで後処理オッケー、それでかい。これウィザードしかない。はいそれ止まんないよ。ボガーン、ジジ。さあ強いね今の。やっぱダイナマイトのこの特攻の爆破ダメージが本当にでかい。これ本当に下方修正危険の勝手ぐらい強いね。こいつ何ダメ入るの爆破。587。587。やばいっすね。ロケットと一緒じゃんほぼ。さああと2000か3000かも2000ぐらいかな、やっていきたいと思います。さあニビルさんよろしくお願いします。いやーめっちゃ袖ドリル飛ばしたい。こういう手札飛ばしていいかな。ダメだね。いやーどうしようこれ。手札回しかな。結構自分ドリル攻撃じゃなくて、さっきみたいに防衛で使うことも多いんですけど、なんかちょっと嫌な予感するなこれ。まずいね。今本当はねちょっとファイスピで全部釣る予定だったんだけど、一マス左出ちゃってランバーが暴走してました。で陸ってマジか、そういう結果だ。おーだいぶいかつい。それ8コス割いて相手。こっちも8コス割いちゃおうかな。こ
これ親衛隊とかで多分やってこないから、それ出すともう親衛隊出せない。ミニペあるんかい。いやミニペあるんかい。ここスケルトンだけで抑えたい。これ読んできたらすごい。さすがにな。嫌いって多分親衛隊展開したいんで、アーチャーと親衛隊が進化。これいこっか。いっちゃおう。もうこれイエローハットにいっちゃおう。ちょっとこいつだけね押さえてあげて。待って俺の交換プランがあれ、これまずいね。これ全力で攻めるしかない。いけダイナマイト全力投球。いや強お前。やばい、どんどん脳死になっちゃってるけど、しっかりね、お互いのタワー4424で。やばい、これ一旦こっちつってオッケー。ナイスボーイ。ポイズンまで行って、そういいね。そこにランバー咲いてくれると嬉しいんだよな。さあここ行きましょう。横側からのダイナマイトからもう全部いっちゃう。奥側かな、アーチャーとか出してくるのか。いや今のアーチャー当たったら激アツだったんだけどな。多分これ行くの間違ってます。はい、先言っときますね。これ多分、行くの間違ってます。はい、もう一度言います。行くの間違ってます。いやダイナマイト爆発強いよ。言うて同じぐらいか。もう一回親衛隊展開だよね。いやここまで来たらポイズンと。いやそのファイスピでかい。いや怖え。これどうしましょうこれね。もうどうしようね。まずい。ギリギリだけど、でもこれ行くしかないなマジで。すいません、僕が下手でした。ニビルさん負けました。さあ気を取り直して3戦目いきましょう。4戦目3戦目忘れちゃった。ペッカ本当にね、自分調子いい時と悪い時っていうか、その見えてる時と見えてない時っていうんですか、もう上振れ下振れすごくて、本当に覚醒してる時ね、18連勝ぐらいするんですよ本当に。冗談抜きでね。ちょっと待って、それ聞いてない。今やりましたね、ダイナマイト。完全にダイナマイトゴブリンやりました。これやばいなこれ。なんだこれ、相手グッドゲームとか言ってるけど、これ勝った気でいるのかな。いやヤマはスロースターターなんでね、こっから勝ちますよ。こっから勝ちますっても全然ダメやら取られてないしね、全然勝ち筋あるんで。でペッカ大体リトプリだったんで、
旦こっち出して何か咲かせたい。コジョババか、それ全然いい。でここの位置さっき置いて多分リトプリで抜かれたんで1個下でしっかりこれリトプリから処理してあげて、いやこれファイスピでよかったな。こういうとこなんですよねきっと。いっちゃいますここは。ウィザードあるのか。いや惜しい、惜しかったなそれ。回してでウィザードこの体力残り一発入っちゃうんでしっかりナイトで浮かせて、でこのコジョババが突っ込んでくるところにテスラ当てたいですね。右ちょっとミスってるんですけどカバーしてあげて、こういうとこ焦っちゃダメだね。ちゃんと丁寧に処理する。丁寧に新宝島みたいに。でこういうところで、しっかりポイズンでちょっとずつ削ってって、ウィズも下方というか情報なのか、下方来てポイズンで死ななくなったんだよね。それが結構強いね、こういうポイズン使ってる身からすると。ポイズンまで行きたいかな。いや惜しい。ちゃんと相手ザップ打つの偉いな。で置いて、でも一緒のことやるだけ。嘘でしょ、びっくりした。いやこういう時のダイナマイトのダッシュが強い本当に。でまた多分そうねウィザードなんで3倍タイム空いたらもうこっちのものなんで、もうここから攻めまくります。 OK めちゃくちゃ入ってるね。さあ後ろのケツペッカ展開は正直美味しい。さあそんなチンタラしてで大丈夫かい。どんどんいっちゃうよ。もう止まんない。はいジジ本当に強い。これ最後の3倍タイム全然この動画が参考になってるとは自分でも思わないんですけど、またねどんどん動画この夏休み更新していけたらいいなと思ってます。自分ドリル使い始めたのは最近で、もともとがロイジャイ使いなんで、今シーズンはこの情報されたハンターのこのロイジャイと、あと前シーズンのこのウィザードブラスターのロイジャイと、あとこのいつものロイジャイ使ってマルチでトロフィーあげれたらいいなと思います。じゃあここら辺で終わります。バイ。